私は食べるものがなくて死んでしまいそうなしおりゴキブリ。振動時ゴキブリと青いゴキブリはしおりのために食べ物を探しに行くことに。ところがクソガキに見つかってしまって、このままじゃ青たちも潰されちゃうゴキ。この動画が面白そうと思った人はチャンネル登録と高評価をするゴキ。それでは本編スタートゴキ。葵ちゃん、お腹ペコペコだね。もう一週間もご飯食べてない。全然ご飯にありつけないよ。どうしよう、このまま一生食べられなかったら。ゴキブリ界は食料なんだよ、どうしよう。しおりちゃん、しおりちゃん、どうしたの、大丈夫？大丈夫？お腹が痛いって力が出ない。しおりちゃん、やばいよ、しんちゃん、このままじゃしおりちゃんがお腹が空いて死んじゃうよ。でも外はさ、人間がいて俺たち殺されちゃうよ。それでも行くしかないの？だってこのままじゃしおりちゃん死んじゃうもん。しんちゃん頑張って食べ物取りに行こう。そうだね、しおりちゃんが死ぬ前に食料探しに行こう。よし、しんちゃん行くぞ。みんな高評価して、しおりちゃんが死なないように応援して。応援して、みんな応援してね。おい、しおりちゃんの上乗るな。葵ちゃんダメだって。とは言ったものの、外は人間がいるから大丈夫かな。大丈夫だよしんちゃん。本当に大丈夫？踏みつぶされて殺されないかな。どこに食料あるかな。あれ、おい葵ちゃん、なんで引きこもってんだよ、俺だけ行かせて。いや、本当にいないのかなと思って。葵ちゃん、一緒に行こうよ。しんちゃん男の子なんだからさ、行ってよ。え、ゴキブリってさ、性別あるの？ゴキブリは性別変えられるよ。え、そうなの？じゃあ、俺も女の子になれるってこと？うん、いいよ、女の子になっても。じゃあ、俺女の子だから行けない。じゃあ、青も行けない。帰ろっか。いや、待って、ダメダメ。しおりちゃん死んじゃうって。そんなこと言っても。でもさ、ここら辺はもう食料ないよ。ひひひ、今日も遊ぼうと。どんな声がする？何しよっかな。人間の声？金魚はどうかな、今日は。あれ、金魚いないな。へえ、どうしようかな。この恐竜で遊ぼうかな。やばいや、おいちゃん人間だ。どうするしんちゃん、このままじゃいけないよ。でも食料探しに行かないとしおりちゃんが死んじゃうよ。そうだけど。バレないように行こう。よし、行くぞ。こっそりね、しんちゃん。うん、こっそり。ゴキブリブリゴキブリ。もうそんなん余計な歌わないでよ。何してる？わかんない、ね、なんか遊んでる。向こうで遊んでるよ。しんちゃん、キッチンに多分食べ物があるはずだから、キッチンに行こう。そうか、キッチンか。いいね、キッチンだ、ありそう。行ってみよう、行ってみよう。こっそりこっそり、ブリブリ、なんかやってる、なんかやってる。オッケーオッケーオッケー。あれ、キッチン行こう、早く行こう。ねえしんちゃん、なに、なんかあったっけ。え、何これ？え、わかんない。いや、なかったと思う。あ、ねえ、しんちゃん、あそこ見て、真ん中。あ、ご飯じゃん。ご飯あるよ。ねえ、あれさ、しおりちゃんに届けようよ。行こう行こう行こう。オッケーオッケーオッケー。うわ、なんだこれ。めちゃめちゃする。めちゃくちゃ。なにこれ、なにこれ。めちゃめちゃめちゃする。まあいいや、それ。イエーイ、ゲットゲット。よし、オッケー。ゲットゲットゲット、オッケーオッケーオッケー。よし、パンプキンパイって書いてる。しんちゃん、うん、これ偽物だよ。偽物？これ本当だ、食べれない。どういうこと？え、なんで偽物がこんなとこにあんの？おー、なにこれ、もしかしてさ、これってさ、ゴキブリを捕まえるトラップだったりしない？え、人間の罠ってこと？ねえ、どうしよう、めちゃめちゃで足がくっついちゃってるよ。やばいやばいやばい、ちょっと早く出ないと、葵ちゃん早く出ようよ。しんちゃん、なんで止めてくれなかったの？知らないよ、俺だって初めて見たんだから。ん、なんか騒がしいな。あ、俺のせいじゃないって。お前のせいだ。お前のせいじゃない。なんか騒がしい、なんか騒がしい。
あはやばい、ゴキブリ捕まってる。どうしよう、何、まずい、まずい、まずい、2匹も捕まってんじゃん。そうだ、ママに伝えようっと。ママママ、まずい、まずい、どうしよう、ゴキブリ、ゴキブリ、俺で焼却されちゃうよ。ちょっと頑張って、よし、ちょっと叩いたらいけるよ。あれ、ゴキブリいない。やばい、バレた。あれしんちゃん、やばい、やばい、どこどこ、見つけたぞ。おりゃー、まずい、あーしんちゃん、やばい、物陰隠れやがって。あおいちゃん、助けて、捕まっちゃった。捕まっちゃった、助けて、ナイスな人、どうかな、捕まっちゃったよ。何捕まってるの、助けて、おいちゃん。ないや、自分たちの巣の方、巣の方、巣、しんちゃん、ゴキブリブリ、ゴキブリ、なんかいる、なんかいる、あ、しゅんちゃん、ゴキブリブリ、あ、なんだこれ、ゴキブリ、ゴキブリハウスだ。やばいよ、あいつに捕まったらここに閉じ込められちゃうから気をつけないと。ぐちゃぐちゃにして潰されちゃうかもしれない。ねえ、そんなこと言わないで、怖すぎるんだけど。キッチンはさ、確かこっちの方だったんだよね。こっち、うん、オッケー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 、よし、食料あるかな。最近食料なんだからさ、どこも。ゴキゴキ、キッチン着いた。ゴキゴキ、およしよしよし、おい、キッチン、ここならありそうだ。おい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 、はい、じゃあ行こう、行こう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 、おい、はい、痛い、しんちゃん、ねえ、葵ちゃん、なんかまた捕まっちゃったんだけど。ねえ、出して葵ちゃん。しんちゃん、もうなんで、なんかネズミにやられたんだけど、ネズミ。しんちゃん、待ってよ、もう大変なんだよ、こっちまで来るの。ねえ、今のネズミだったよね、絶対。ネズミだと思うけど。え、なんで、なんかキッチンに入ったらあいつにやられたんだけど。もしかしたらネズミの縄張りなのかもしれない。ちょっと話を聞いてみよう。そうしよう。あー、しんちゃん、バリケード張ってる。おい、おい、ネズミ、キッチン入らせろ。なんだゴキブリ、ダメだ。なんで、なんで、なんで。ここは俺の縄張りだ。キッチン、ずるいよ、そんなの。そうだよ、一番食料があるとこなのに。言っておくけど、入ったって食べ物なんてねえぞ。嘘だ、絶対嘘だ。そんなわけないよ。そうだよ、もう食料の宝庫だろ、ここは。そうだよ、ここしかねえだろ、食べ物。早く入れろよ。本当にないんだよ。入れろ。もういいよ、とにかく入れさせてよ。わかった、通してやるから通行料払え、通行料。通行料、お金取るの。お金？なあなあそれ、お、チーズだ、チーズ。チーズ？そんな持ってないよ、私。そうだよ、ゴキブリはね、チーズ食べないんだ。じゃあ取ってこい。取って、集めてくるんだ。取ってこいって。どこにあんの、チーズ。俺たちチーズの場所知らないよ。わかったわかった、あるわ。何？行くよ。ほら、ネズミ行くよ。はい、チーズ。はっしゃ。あー！ネズミに聞いてよ、どうやって入れてくれるか。え、本当に？いいの？ママが聞いちゃって。いいよいいよ。ネズミさん、ネズミさん、チーズはどこにあるの？俺さっきね、ここに住んでるガキがな、チーズを部屋に持ってったのを見たんだよ。部屋に？それを持ってこいよ。え、そんな無茶だよ。だって考えてみてよ、あのクソガキの部屋2階だったよ。行けるわけないじゃん。お前ら飛べないのか？飛べるけど、ただ大変なの。お腹が空いてたら飛べないんだから。飛べない豚、ただの豚なんだぞ。あいつうるせえな。しょうがねえ、俺のチーズのためにこれを貸してやろう。貸してくれるの？なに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 ？あー、すごい、これ全部もらっていいってこと？そうだ、これはチーズ取りセットだ。
チーズ鳥セットすごい。チーズ鳥セットいっぱいもらった。どう似合ってる？あ、なんかずれ、なんか、いや、羽が2枚ついてるぞ、羽が。じゃあ、お邪魔しまーす。あー、ダメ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 、待って待って。え？おい、俺の部屋汚ねえから飛ぶな、お前。汚くないよ、青は。ねえ、青いちゃん、早く助けて。チーズ取ってきたら通してやるからな。わかった、じゃあ、クソガキの部屋からチーズを取ってくればいいんだね。そうだ。任せてよ。そしたら絶対入れてよね。ああ、それは約束してやろう。よし、じゃあな、汚いネズミ。あ、お前のが汚ねえだろ。しんちゃん、助けに来たよ。あ、来た。よかったよかった。しんちゃん、ね、何もらったの？なんかね、これもらったよ。じゃじゃーん。はい。お、すごい。翼を授けるだ。よし、じゃあしんちゃん行こう。待って、これだけじゃ飛べないって。ねえ、これだけじゃ飛べないよ。ごめん。あとね、これももらったよ。え、なんで？はい。これがいるってこと？なんか、いるみたいだよ。よし、はい、なんだっけ？クソガキの部屋だっけ？クソガキの部屋に、なんかチーズがあるらしい。クソガキが持ってってしまったったらしい。たったらしいんだ。うん。じゃあ上だ、上。クソガキの部屋は確か上だよ。よし、じゃあしんちゃん、向かうぞ！よし、行こう！レッツラ、ゴー！しんちゃん、死なないでよ！オッケー。めんどくさいだからね、助けるの。オッケー。あおいちゃん、見て、こっからこの部屋入れそうだよ。ほんとだ。よし、ここから侵入しよう。行ってみよう。うわ、子供いるんだけど。うわ、ペットでなんか遊んでるわ。遊んでるね。チーズどこにあるんだろう。チーズ探そう、チーズ。オッケー、見つかんないようにね。オッケー。あおいちゃん、気をつけてね。あれ、なんか通った気がするなあ。もしかしてこれ？あった？チーズ。これの上にチーズが置いてある。よし、これを回収しよう。ほんとだ。オッケー。行こう。あれ、今いた。やばい、気づかれたよ。やばいって、葵ちゃん逃げて。これはでも暗い。お、何やってんだこいつ。レーゴイ殺虫剤のはずなのに、おりゃ全然効かないじゃん、このゴキブリ。効かない。もうこうだ。やった。どこ？助けて！どこ行ったの？ビーチブにされちゃったよ！どこ行ったの？おいちゃん！捕まえたー！離せー！どりゃ！おいちゃん！痛い！どりゃ！痛い！どりゃ！痛い！おいちゃん、こんなところに、瓶に閉じ込められてたのか。ねえ、しんちゃん、机の上にチーズがあったよ。机の上ね。よし、行くぞ。とー！でも2匹いたはずだよな。チーズ回収だ、チーズ。あれ、出てる。やばい。チーズ1個回収した、チーズ1個回収した。待って。うっそ、こら。痛すぎる。こりゃよしよし、ここだ。虫、カブトムシいるかな。あおいちゃん、逆効果だって。あ、カブトムシだ。カブトムシじゃねえよ。カブトムシですか。しんちゃん、かっこいい。あ、メスかな。お前、この部屋から出ないと。逃げろ。でもなんか飛び方キモ。チーズさ、4つ持ってる？持ってない。やばい。あおいちゃん、ってことはさ、あいつが持ってんじゃない。あ、持ってる。じゃあ、出よっと。やばい、取られた。よいしょっと。よし、うまいよな、チーズ。あ、また来た、こいつら。よし、そう。回収しよう。あ、なんだこいつ。ほら、これ届かない。おいちゃん、今のうちだ。ほら。しんちゃん、2個回収した、2個。オッケー、助けて。よし、もうしんちゃん、いいよ。取れないよ、全部は。もうネズミのところ行こう。ここで食べたな。でも、あれ、5個いるんじゃないの、5個。でもこれいるけど、だって2個しか持ってないよ。俺1個持ってる。ベッドで食べよ。
ベッドの上で食べようとしてるあいつ。あったあった。そうだ、飲み物を探さないと。飲み物どこだっけな。今のうち死んじゃってる。大丈夫、蚊取り線香。やばいよ、危ないよ。やばい。大丈夫、蚊じゃないから。蚊じゃないから俺たち。飲み物どこ。待って、あれどこ行った。カブトムシ。出た。よしよし。あれ、ネズミのとこ行こう。ネズミとこ行くぞ。あれ、よし、危ねえ。危ねえ。なんとかゲットできた。なんだあのクソガキ。危ねえな。危なかったね。よし、ネズミいるかな。ネズミ。アメリカ。なんか踊ってるんだけど、このネズミ。なんちゃらねえ、ネズミ持ってきたよ、チーズ。お前暇そうだな。そうだよ、チーズ待ってたんだよ。チーズ入れとくよ。ほんと？あ、2個。チーズ入れとく。わあ、本物じゃん。チーズ入れたよ。久しぶりだな。じゃあもうね、こうね、通行料払ったから入っていいんだよね。いいよ、どうぞ。よし、キッチン入る。ね、冷蔵庫に食べ物があるはずだよ、きっと。人間は食べ物を冷蔵庫に入れてるんだよ、しんちゃん。オッケー、冷蔵庫来たよ。なんかある？飲み物しかない。食べ物は？食べ物なんもないよ。なんでだよ。人間はここに食べ物入れるはずだろ。だから言っただろ。おい、お前どっか隠してんだろ、絶対。隠してねえよ、ないんだよ、ここには。なんでないんだよ、おかしいだろ。そうだ、おかしいぞ。なんかわからねえ、俺だって困ってるんだよ。うわ、ムカつく、あいつ自分の食料だけ。あー、うめえ。どうしよう、葵ちゃん、このままだとしおりちゃん本当に死んじゃうよ。じゃあしんちゃん、お隣さんの家に行って食べ物を盗んでくるしかないよ。そっか、なるほど。オッケー。じゃあさ、お隣さんの家に行ってみよう。よし、じゃあ玄関だ、しんちゃん。玄関に向かおう。じゃあな、ネズミ。このやつ、お前、クソネズミ。クソネズミ。これやるよ、ほら。ね、これ怪しげなシチューだって。ちょっとあんま食いたくないけど。え、いらないの？いらない、そんなのいらない。お腹壊しそうだもん。そう、俺たちデリケートだからさ。何言ってんだ、ゴキブリが。どうやったらさ、この家から出れるんだろう。玄関っていうのがあって、外に続いてる扉があるんだって。なるほど。じゃあそっから出れるってことね。でもね、青は知ってるんだ。その玄関っていう外に繋がってる扉は重たくて開けられないんだよ。え、じゃあ俺たち出れないってこと？あのね、この家のね、クソガキはね、ペスっていうね、あの、ブサイクなペットを飼ってるんだ。ペス？そう、ペスっていう、なんか、ブサイクな動物を飼っているんだけど、そのペスはね、散歩に行くときにね、この穴から散歩に行っているんだ。すごい！なにこれ、かっこいい、ロボットが発射しそう。よーし、ほら、ペス、ほら。あいちゃん。なんか、クソガキの声が聞こえるよ。ほら、ペス。やばいんじゃないの？ほら、ゴキブリ捕まえてこいよ、ほら。降りろって、ほら、階段怖いのかよ。やばい、ペスほら、行けって。まずいって。どうしよう、おいちゃん。ほら、こっち。ほら、どっかいるから。やばい。ほら、見、行け、ベス。来た、ベス。行け、ベス。しんちゃん、行け。やばい。逃げろ。やばい、ベス来た、ベス。引っかかってる。やーい、やーい。ベス、バーグ。こっちだよ、こっちだよ。バイバイ。バイバイ、ベス。やばいってやばい、しんちゃん来てる。やばい、来てるやばい、どうしようあ、なんかある。来てるやばい、なんかある。よっしゃ、よかった、危なかったね。おー、しんちゃん大変だよ、ほんとに。うわ、なになにこいつ、なにこれ。おい、誰？キモい。何し、キモい言うの、お前らキモいな。お前らもキモいな。キモい。びっくりした。誰ですか？私は。なんか後ろあるんだけど。なんかある。これ見るな。何しに来たんじゃ勝手に。いや、実はちょっと食べ物を探してるんですけど。そうです。仲間が死にそうなんです。あなたは誰ですか？私はここに住んでいる小人じゃ。小人？
ってことは人なのこいつ。わかんない、ちっちゃいおじさんみたいな感じで、それで食べ物を探してたんですけど、あのこの家には食べ物がないみたいなので、お隣さんに行こうかなと今相談してたんです。そう、そしたらペスに追いかけられて、とりあえずここに逃げ込みました。はい、そうなんです。うわうわ、あいつを連れてきたのか、ここまで連れてきちゃいました、すいません。連れてきたというか通り道だよね。うん、だって仕方ないもん。仕方ない、わしには可愛い孫がおるのだが。孫？小人にも孫がいるんだね。その孫はどこにいんの？それがこの車庫の奥に遊びに行ったっきり帰ってこないんじゃよ。車庫？車というものをしまう場所じゃ。車というもの、この奥にあるってこと？そうじゃ。じゃあもうペスに食べられちゃうんじゃない？そうなんじゃ、ダメじゃダメじゃ、ペスが出てきちゃったらもう孫が心配じゃ。あ、そうじゃそうじゃ。ないない、なに？お前ら孫を見つけて帰ってくるように伝えてくれたら、わしが保管してる食料を分けてやってもいいぞ。本当？これ食料だったんだ。そうじゃ。でも俺たちペスなんて倒せないよ、だって。そうだよ、ペスにだって襲われちゃうもん、その、孫を見つけに行ったらさ。昔わしは退治できたのじゃが、その時使っていたこれはどうじゃ。なになに、なにこれ。お、なんか武器入ってるよ。本当だ、武器が入ってる。これだったらペスに対抗できるかもしれん。よし、じゃあ出せ、よこせ。え、撃たれたくないのか、よこせ。やめるんじゃ、やめるんじゃ。痛い痛い、あー、じいちゃん、ダメだよ、じいちゃん。強い、これ強いわ、自分で倒せばいいのに。本当だよ、自分で倒せよ。わしはもう動けないんじゃよ。絶対動けるじゃん。まあいいよしんちゃん、でも食べ物分けてくれるって言うし、頑張って行ってみよう。そうだね、よし、じゃあ行ってくるわ。頼むぞ。孫探しに行ってくるね。お願いするぞ。ペス、ペス、あ、ペスいる、ペスいる、ペスいる、やばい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 、ちょっととりあえずとりあえず、あの、なんだっけ、孫すごい、なんだここ、すげえ広いね、ここなんだこりゃ、すげえ。孫どこにいるんだろう、ちょ、孫探そう、孫。孫探そう。孫どこだ？おい、孫。孫どこだ？孫。孫。孫。どこ？ブヒブヒ。孫。ブヒブヒ。孫ほど泣き孫。あ、待って、しんちゃん、なんか動いてる。ちっちゃ、なんかちっちゃいのがいる。うわ、なんだこいつ。おい。わでか、わでか。お前ちっちゃ、絶対孫でしょ、小人、小人でしょ君。自由でやるって、降りてきてよ、もうそこ乗れないよ。小人よ小人、なになに、遊んでくれんの。ちっちゃ、違う違う、遊ぶんじゃなくて、うん、あのおじいちゃんがね探してたの君のこと。はあ、そろそろ帰んないといけないのか。あ、でもまだ帰んないで、ペスがうろついてるんだよね。そう、食べられるねこのサイズだったら確かに。怖い怖い、ペロだわ、これは。ちょっと、青たち今からペスを倒してくるからさ、倒したらさ、あの、帰りなよ、ちゃんと。わかった。よし、じゃあ、おいじゃ、ちょっとペス倒しに行こう。ペスを倒すんだ。オッケーオッケーオッケー、孫どこにいる、ペス。ペス、まだ、あの、道の中にいるかもしれん。ペスペスペスいない。どこ行った？嘘、死んだんじゃないペス。マジ？ペスどこだ？あ、ペスだ。ペスだ、ペス。下にいるよ、下に。おじいちゃん、いた、ペス。ペスいた？いた。下にいる。あ、本当だ、ペスいた、いた。よし、ペス倒そう。よし、しんちゃん倒すぞ。オッケーオッケー。ペス、こっちだぞ、ペス。やばい。あおいちゃん、こっちさ、なんかマグマみたいなのがあるからさ、こっち引き寄せよ。オッケーオッケーオッケー。ここだな。ここ。どこだペス。あ、ペス、ペス、こっちだ、こっちだ、こっちだぞ、ペス。やばい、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 やばい。死んじゃう、死んじゃう、死んじゃう。ペス。よしよし、ペス。あ、ペス入んない、マグマ。よし、ペス。うわ、やばい。あー、しんちゃん、ペス倒したよ。マジ？よかったー。これで一緒なんだ。オッケーオッケー、とりあえずさ、じゃあじいちゃんに言おう、孫はそのうち帰ってくるって。
よし、じいさんに、じいさんのとこ行こう。じいさん、食べ物分けてくれるかな、しんちゃん。いや、もうペース倒したから、分けてくれるよ。大丈夫かな。うん、行ってみよう。 おじいさん、じいさん、ペース倒したよ。え、ほんとか。うん、うん、すごいな、お前たち。あと孫にも伝えてよ。めっちゃ豆粒みたいだったよ。そのうち帰ってくると思う。ほんとか。うん、大丈夫、うん、大丈夫。よし、約束通り。そう、青たち仲間が死にそうだから早くして。早く早く。約束通りあげよう。これは大事に保管しておるんじゃ。よし、葵ちゃんもらおう。うん、ほら、よし、取っていいぞ。ありがとう、ありがとう、ありがとう。ちょ、全部。よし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 、ありがとう、ありがとう。全部、ありがとう、ありがとう、ありがとう。ありがとう。うん、ちょっと残せよ。ありがとう、よし、ありがとう、ございました。あれ、ほら、待ちなさい、君たち。これでしおりちゃん助かるぞ。しおりちゃん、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 もうダメかも。しおりちゃん、よーし、今日も休みだし、せっかくだから研究でもしよう。と、何の研究しようかな。葵ちゃん、だい、何？おはようございます。おはようじゃねーよ。勝手に入ってくんなよ。痛いって。神道寺と葵が好きな人はチャンネル登録高評価お願いします。勝手に部屋の中に入ってくるのは犯罪なので、みんなやめましょう。おい、そんなこと言ってる場合じゃねえよ。ちょ、ほら、 YouTube 撮ろう。 YouTube 撮ろうぜ。嫌だよ、せっかくの休みなのに。研究するのに忙しいんだから、もう帰って。なんで、葵ちゃんの実験道具壊してみたドッキリ。やめろ、お前、もう実験道具が高いんだぞ。ねえ、いいから早く YouTube 撮ろう。 YouTube、 うるさいな、お前。何やってんの。早く YouTube 撮ろう。そう。何それ、お前。何それ、待って、やめて。何する気。これでも食らえ。お、え、ない、どうなったの。あれ、なんか体が、お前なんか虫けら同然だ。うわ、待て、どういうことこれは青が作った虫になる3号だ。しんちゃんは今蚊になってます。うわ、そういうこと。これ、おお、すごい蚊になってる。おお、なんで元に戻してよ。これどういうことお前なんか怖だ。ほら出てけ。あーさあ、やめてよ。出てけよ、ほら。ねえ、葵ちゃん元に戻して。嫌だね、絶対に嫌だね。うわー、やばい。ほらまずい。出てけ。くっそー。ふぅ、なんとか出てったか。さて、研究うっそー、葵ちゃんめー。もういいや、せっかく蚊になったことだし、この体でいろんな人にいたずらしちゃおうっと。よーし、行くぞー。うおー、蚊も意外と悪くないかも。うわー、気持ちいい。さーて、誰にいたずらしよっかな。誰か知り合いとかいないかな。うお、しおりちゃんの家じゃない。しおりちゃんの家発見。ということは、しおりちゃんいるんじゃない。この蚊の体にも慣れてきたぞ。よしよし、さてしおりちゃんは見えないの。いないのかな。あ、いるしおりちゃんいるわ。勉強してんのかな、あれ。しおりちゃんの血吸うとかどう。よくない。でもこれ入れないな。しおりちゃんの家どうやって入ろう。待て、これ閉まってるか。うわー、窓閉まってるわ。ドアも閉まってる。くっそー、どうしよう。
わあ、全部窓閉めてる。お、待って待って、なかったなかった、待って、なんか、ちょ待って、ちょ、通気口か、あれ、あそこに通気口があるわ。よし、あの通気口からしおりちゃんの部屋に侵入してやるぞ。よし、この通気口からしおりちゃんの部屋に侵入だ。ダクトの中に侵入成功だ。うわー、なんだこれ、こんな感じになってんの、ダクトの中って。え、この何、まあ、噴射装置みたいのがあるけど、これなんだろう。え、うわー、え、なになにこれ、どういうこと。うわ、これ虫除けかな。え、やばいやばい、待って、どうしよう。うわ、ちょっと待って、これ、あー、とりあえず、あ、しゃがんだ、どう、しゃがんだらいけない。あ、オッケー、いけた。よしよし、とりあえず1個目クリアだな。うわー、これ真ん中通んないと、これジャンプか、ジャンプしていくか。これ飛んだらな、当たっちゃうからね。よし、行くぞ。ジャンプ！危ねえ！え、ここは出たり、出なかったりするやつか。ってことは、タイミングよく行けば、行けるはず。これが消えた瞬間に行く！よし！危ない。よし、次が、これ無理じゃね？あ、OK、消えるのか。よし、消えた瞬間に行くぞ。よし、行きます！ゴー！危ない！ここは何？これ何？これどうなってんの？これどうなってんの？これ。当たるのかなこれ。待て。オッケー。これいけるね。え、最後が、うわ、なんか、ポンポン。早い。下が出た、行く。よし、オッケー、いけた。おー、入れた。この通気口から入れたのか。よし。お、いるね。しおりちゃん、何やってんの、まあ、さっきまで勉強してたから、多分休憩中なんだろうな。オッケー。よし、行きます。やばい。なんかお兄ちゃんの匂いするんだけど。やばい。え、気づかれた？気づかれるわけないよね。俺蚊だもんね、今。のせいかな。え、なんか蚊、あれ？なんか赤い蚊が。え、待って、なんかお兄ちゃんみたいな顔してる。え、やばい、待って、バレた。待って、やばい、やばい、潰された。やばい、逃げろ。どっか行った。よし、逃げろ。とりあえずしおりちゃんの家から逃げないと。よかったー。あぶねえ。しおりちゃんに潰されるとこだったわ。よしよし、でもしおりちゃんの血吸えたし。オッケー。さーて、どうしようかな。花丸町の方にでも行ってみようかな。よし、花丸ロードの方に行ってみるぜ。誰かいるかな。行くぞー。かー、楽しい。はい、もしもし。おー、しおりちゃん。やっほー。ねえ、ちょっとさ、うん、どうしたの？今、蚊が部屋にいたんだけどね。おー、もうそんな時期か。そうなんだけど、なんかその蚊おかしくてね。うん、お兄ちゃんみたいだったんだけどさ。え、なんかまた葵ちゃん変なことしてんじゃないでしょうね。しんちゃんか。いや、ちょっとわかんないけど、どっち方面に飛んでったとかわかんないよね。なんか私の部屋に来てどっか飛んでっちゃったんだけどさ。あー、なるほどね。絶対なんか知ってるよね。いや、何もしてないけど、一応しんちゃんが家にいるかどうか確認してみるね。じゃあね、しおりちゃん、ね、バイバーイ。怪しいよ、ねえ、かちゃん、葵ちゃん。あー、絶対またなんかしてるじゃん。やばい。しんちゃん、なんかいたずらしてるな。くっそ、まさかしおりちゃんの家に行くとは。しんちゃん、どこにいるんだろう。ちっちゃくてわかんないよ。くっそ、GPS でもつけておくんだった。よし、花丸通りに到着だ。さーて、誰かターゲットいないかな。いたずらしてやるぞ。お、チョコザップあんじゃん。
チョコザップ誰かいないかな、知ってるやつ。うわ、すごいすごい、プールプール、ゲソミとウサミプールで遊んでんな。ちょっとウサミ、なに？水泳なんて絶対ダイエットに向いてないって。いや、一番向いてるんだって。ほんと？絶対走った方がいいよ、うん、いや、楽しいしさ、ほら、水泳だったら。てかさ、ダイエット目的でやってんのにさ、もうこんな体さ、もうみんなに見られるような格好で運動したくないんだけど。でもそれもいいじゃん、みんなに見られてるって思いながらやってた方が痩せそう。まあ確かに、じゃあ頑張るか。うん、きっと。私毎日泳いでるから運動って感じしないんだよね。楽しもうよ。まあウサミとだったら何でも楽しいけど。え、ほんと？何言ってんの、冗談よ。なんだよ。よし、次のターゲットはゲソミとウサミだ。チョコザップに侵入してやるぞ。裏口の通気口とかから侵入してやるか。よし、こっから侵入だ。行くぞ。よしよし、入れたぞ。さあ、ウサミとゲソミの血を吸ってやるぜ。あ、でも水か、危ねえな。さすがに水の中に入ると死んじゃうから気をつけないとね。よし、痛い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 、今いける、今いける。ゲソミゲソミゲソミ発見。よし、どうだ。チュー。あ、なんか早いんだけど。チュー。なんか早い、早い。チュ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 。虫虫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 虫けど、あ、あそこにいる、あそこに。叩こ叩こ。いや、ウサミウサミ、もう行って、もうほらほらほら、はい、私、はい、バーカバーカ、待って待って、疲れてみろよ。顔めちゃくちゃ早いんですよ。ねえ、めっちゃ飛んでるんだけど。あ、あ、来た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 。もうちょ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 、逃げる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 。よしよしよし、あとちょっとだったのにな。逃げろ逃げろ。もう最悪、ウサミ、あんたのせいで蚊に刺されたんだけど。なんで？もう帰る。え、なんで私のせいなの？帰る、もうひどいよ。あぶねえ、潰されるところだった。あぶねえあぶねえ。よしよし、逃げろ逃げろ。おい待て。え、あれ、葵ちゃん、やばいやばいやばい。見つかっちゃってる。まずい、逃げろ逃げろ。おい待て。おい、またいたずらしてるな。おい、かけてみろよ。イエーイ。うっそー、絶対にお前を駆除してやる。駆除できるもんなら、おい、かけてみろ。イエーイ。お、ここ聞くわじゃない。あれ、待て待て待て、今今一瞬飛鳥先生が見えた。ちょ待て待て、ちょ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 、飛鳥先生お風呂入ってんな、聞くわで。よしよし、これは飛鳥先生の血を吸うしかねえな。オッケーオッケー、じゃあ聞くわに侵入してやるか。うわ、けど葵ちゃんちょっと邪魔だな。ちょ、聞くわの急いでいこう。よし、いけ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 。スイちゃんどこ行くんだ。おい待て、スイちゃん。やばいわ、うるさいな、あいつ。研究してろよ。この建物なんだ。侵入侵入、聞くわ侵入だ。あ、聞くわだ。もしかしてしんちゃん、女風呂に入ろうとしてる。こうしちゃいられない。しんちゃん待て。よし、女風呂に潜入成功だ。さて、とおすこ先生はどこかな。女の子がいますね、いますね。さてと、でも俺はあすか先生の血を吸いたいから、あすか先生を探すぞと。あ、いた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 、あすか先生、
さささ、よし、ここでアスカ先生の血を吸ってやる。あ、やばいやばい、無理じゃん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 、やばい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 、待て待て待て、あ、なんか虫がいた気がする。よし、オッケー、吸えた。オッケーオッケーオッケー、よし、アスカ先生の血、うわ、やばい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 、あ、虫が浮いてるわ、こんなところに。まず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 、逃げろ、危ねえ危ねえ危ねえ、危ねえ、水辺はやばいな。しんちゃん、やっべ、どこだ。あおいちゃん、ここまで追いかけてきたの。なんか騒がしいわね。どこだ、どこだ。しつこいな。あら、あおいさんじゃないの。おすか先生、どうしたの。こんなところで何してるんですか。いや、最近温泉ができたって聞いてね。ジューあ、あれ、なんかかゆいわ、かゆいわ。やべやべやべ、こら、待て、すいません、おすか先生、ちょっと忙しいんだよ。うん、ちょっと私も手伝うわ、ちょっと。やばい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 、顔嫌いだ、まずいまずいまずい、ほら、待ちなさい。やばいやばい、来てる来てる、巨人だ巨人だ、待って、もう逃げないと。うわー、もうすばしっこいわね。あ、そこに排水溝がある、よし、排水溝から逃げよう。あ、よし、逃げろ逃げろ逃げろ、虫が入ってったわよ。ほら、やばいやばい、来てる、ほら。いや、待て待て、息ができない、やばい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 、よしよしよし、逃げろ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 、あれ、どこ行った、まずい、遅い、やばい、流される、うわー、やばいやばい、死んじゃう死んじゃう、うわー、あれ、やばい、待って、うわー、危ない、死ぬ死ぬかと思った、嘘、待って、ちょっと変われば、水は苦手だな、虫は、おい、待て、水がダメだ、死んじゃう、おいおい、待て、あいつもう、あおいちゃんしつこすぎだろ、どうしよう、チェックしよう、あ、ここも排水溝がある、よし、こっから逃げるか、あ、よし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 、あ、よし、逃げて逃げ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 、また排水溝に、こら、待て、あぶねあぶね、あー、待て、やばいやばいやばい、息が息が、死んじゃう死んじゃう、うおー、やばいって、あ、よしよしよし、おらー、まずいまずい、死ぬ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 、息絶えちゃう、うわー、あー、待って、おら、おら、お、なんだここ、おい、オッケーオッケー、なんでここ、ボイラー室かな、ここでお湯を温めてるんだ、もうずっとついてくるじゃん、おいちゃん、待て、こら、おい、もうやめてやめて、やばいやばい、どうしようどうしようどうしよう、ほら、待て、あのボイラーの中に逃げ込む、行くぞ、よっしゃー、入れたー、あー、なんでこんなところに、くっそー、仕方ない、待てー、ここまで来れば大丈夫だろう、危ねえ危ねえ、あおいちゃん潰されるとこだったわ、あれ、やばい、あおいちゃんが来てる、まずい、よし、んちゃん、待て、やばいやばい、逃げないと逃げないと、まずいまずい、ここまでおいで、来れないだろう、イエーイ、あれ、うざーま、やばい、 あいつもエリトラ、バーカ、下手くそだな、うっさー、ほらほら、来てみろ来てみろ、あー、なんか追い抜かされちゃったんだけど、うわー、早っ、そっか、俺サイズがちっちゃいから、うわ、待てっていうかさ、もう葵ちゃんの方が先に行ってんだよな、嘘、どこだー、葵ちゃん早すぎて逆に捕まえれないっていうね、嘘、残念だったな、イエーイ、うー、気持ちいい、お、どこ行った、ここは、あれ、葵ちゃんいる、やばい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 、あれ、いるじゃん、まずいまずい、見えてない見えてない、よしよしよし、おい、今のうち、待て、やばいやばい、急げ、逃げろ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 、うおー、お、煙突か、煙突が出れたんだ、よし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 、うわー、すごいな、キクーワの上ってこんな感じになってたんだ、うそー、しんちゃん、待て、おらおら、ここでよここでよ、へー、捕まえるもの来てみろ、やお、いやいやいや、うわ